ホトトギス、ユリ科のお花です。この独特な斑点模様、実はこれがホトトギスのお腹にある模様に似ていることから名付けられたそうですが、まさか同じ名前になるとは。花もびっくりしているでしょうね。山に咲く野草として人気のこのホトトギスは、東アジアを中心に日本には10種類ほど自生しています。花言葉は永遠にあなたのもの、秘めた意志。開花時期が長く、夏の初めから晩秋まで咲き続ける、そんな姿にちなんで付けられたとされています。植え替えは2月から3月に行います。乾燥に弱いので、土の表面が乾き始めたらたっぷりと水を与えましょう。土は水はけの良いものを用意します。肥料は生育期の春から秋にかけて週に一度ほど液体のものを施しましょう。暑さと紫外線が苦手なので、特に夏は日陰に、冬も凍らさない程度の防寒対策をしてくださいね。淡い色を丁寧に重ねたような、なんとも繊細な色合い、着物の絵付けを思い起こさせます。夏も秋も一緒に過ごせる泣かないホトトギス、今日も静かに佇んでいます。